はい、スイスの EH ラウンドリーという、メーカーの、懐中時計になります。ケースの方はですね、シルバーカラーのケースですね。これ材質がちょっといまいち不明なんですけれども、おそらく合金のケースにちょっと厚めのシルバーのフィルドがかけられているようなものじゃないかなと思われます。色味的にニッケルシルバーではないような気がするんですが、はい。かなり硬めのケースではあります。で、このようにですね、ハンターケースの、表側の方には、機種と馬ですかね。で、こちらの裏の方には、このノーコーバーですかね、この馬のモチーフとした、違うデザインのですね、この浮き彫りの装飾が、入っております。ケースの方はですね、細かい擦れ、摩耗はありますけれども、目立つ傷、へこみ等はないような状態です。はい。で、ハンターケースなんで、リューズを押すと、蓋が開きます。これもスプリング効いていて、綺麗に開きます。はい。で、文字盤の方はですね、このダブルサンクの、ダイヤルですね、に、この青焼きの針と、で、ここには特にメーカーの名前はないような状態ですね。で、ちょっと見えにくいんですけど、ここら辺の周辺部分の方にですね、欠けがちょっとあるのと、ここら辺もですかね、このスモセコの真ん中とかにちょっと欠けがあると。で、このスモセコの真ん中付近からちょっと4時付近に、ちょっとこれでは見えづらいですけど、薄いヘアラインが、入っております。あとちょっと風防がですね、これはアクリル製、プラスチック製なんですけども、ちょっと傷が少し多めかなというような感じです。はい。で、ゼンマイはリューズ巻きですね。で、チコカワセはリューズを引っ張って回す形になります。はい。ではちょっと裏蓋の方を開けてみます。よいしょ。はい。で、ここにですね、裏蓋には特に刻印等はないですね。で、ここに EH ラウンドリーという、このロゴマークがですね、1906年ぐらいにスイスの方で時計メーカーのロゴとして登録されてたので、おそらく、まあその頃にはすでにあった、時計メーカーだと思われます。はい。では機械の方を見てみます。はい。で、こちらですね。こちらの方にも、さっきのロゴマークですね、が入っております。ではちょっと音を取ってみます。はい。テンポもしっかり触れていて、精度も、しっかりと出ております。蓋も、しっかりと閉まります。この浮き彫りの装飾ですね、非常に綺麗なケースの時計です。はい、以上です。